こんにちは。本日は2020年の9月の19日だったかな。4連休の初日です。今から名古屋から羽田に帰ります。その道中の動画とかいろいろ撮ってるんですが、それはまた別のところで。今回は多分試験的に鉄道チャンネルで動画を投稿すると思うんですが、ほとんど同じような編集内容でですね、旅行チャンネルにも投稿しようと思っておりますので、もしもっと見たいという方にはご覧になってみてはいかがですかということをお伝えした上でですね、今回の内容に入っていくわけです。今回はこの中部国際空港から東京羽田まで JAL の日本航空にですね、コロナの騒ぎが終わった後初めて搭乗したということで、そのレビューをね、実際には撮っています。なので今回はどのような形でコロナ対策が行われているかということを重点に置いた上でですね、今回乗っている飛行機が、ボーイング737のダッシュ800という風な機体でありまして、普通いろいろ飛行機のことを調べたんですが、これは国際専用で使われるもので、主に韓国や中国など日本からほど遠くないほどの国の国際専用機材ということで、いつもいつも運航されているものであるんですが、今は段階的にそういう風な国際線は運航できないと、だから国内線に運用しているのかなということを、自分は想像した上でですね、登場したわけであります。今回はとても安く乗らせていただいており、9880円くらいで乗せていただいているということも、面白いかなと思います。新幹線より700円安いですね。そして離陸ということになります。やっぱりね、今回は20時40分発の JAL206 便だったと思うんですが、その206便の、今回は後方の席47番の席を使うことになりました。実はもう前々から1時間ぐらい前からですね、搭乗券の購入とか直前に今回は買ったものですから結構戸惑いましてですね、いろいろできたということもありまして、ちょっと新幹線よりかは多めにかかってしまったと思います。名古屋から東京まではだいたい東海道新幹線で1時間半の距離なんですが、だいたい飛行機だとですね、だいたい20時40分に出発して確か着くのが21時45分ですから、1時間ぐらいは、飛行機もそれぐらいはかかります。だいたい25分ぐらいの新幹線の短縮、面白いですね。離陸をして名古屋の夜景を見ながら上空を旋回した上で雲の中へ入っていくということになります。ということで、それはあまりですねコロナと関係ないのでこの辺にさせていただこうと思いますが、今回このコロナ騒ぎになったということで、どういう風なものになっているのかなと思ったんですが、映像はごめんなさいね、真っ暗でしょうがないんですけど、これは飛行機が飛んでると思うんですけどね。そして、このコロナ対策としてやっぱり間隔が空けてこの席を座らせていただいているということがやっぱり一番重点がしっかりしているかなと思います。今回は日本航空だけですが、多分 ANA とかも同じだと思います。また国際専用機材なのでこういう風なモニターやこういう風な、リモコンなどたくさん結構あるというのが珍しいところです。残念ながら今回はモニターが国内線運用ということで使えなくなっており、コンパスとかそういうふうなものも全然見れないようになっています。ですがやっぱり皆さんですね、1時間ぐらいですから別にそこまでなんか慌ただしいような行動をするわけでもなく、皆さん落ち着いて席に座っていたような感じです。あと、キャナイアテンダントの人が手袋を着用してたりマスクを着用してたりと結構、重視した上でですね、万全を期してこういう風なサービスに当たっているのも珍しいかなと思います。そしてなんだかんだ言ってお水とかもいただけるようになっていて紙コップが配られてましたね。なんですが私は全然喉が渇いておりませんでしたので、そういうことはやめにして
もう普通にパソコン作業を1時間ぐらいずっとやっていました。私はね結構なんだかんだ言って乗り物酔いには強いんですよ。だからまあ鉄道以外にもこういう風な紹介をする時でも別になんか暇だったら、ああじゃあ、 あのパソコンの編集するかと思ってね、あの簡単にやっちゃう人なので、まあ、あまりですね、あの乗り物酔いにはやっぱり人的には強いかなというふうに個人的には思っています。なんだかんだ言ってパソコン作業もやっているとすぐに東京羽田に着陸。今回は素早いあのゲートっていうんですかね、こう近い番線に投入タラップが敷かれてですね、そこから降りることができたので、まあ、大体一番長い、ゲートまで滑走路から行くと約5分ぐらいかかるというふうにキャビンアテンダントの人が言ってました。今回はたまたまだったらしいですね。日によって結構変わるのでその辺はご注意をしていただきたいというふうに言ってましたね。そして飛行機が降りてですね、もうついに、まあ、あのこんな感じだったんでよっていうことをご紹介した上でですね、今回は終わろうと思います。やっぱり新幹線というふうにですね、あの結論を言わせていただきますが、新幹線はやっぱりこう手荷物検査とかないので楽に搭乗できるというのが面白いところかなと思います。なんですがやっぱり飛行機になると手荷物検査やいろいろな検査時間がかかってしまうということで短距離には向いてはいませんが、やっぱりその価格面としては新幹線より400円くらいかな安い価格となっていますから、皆さんもぜひ利用してみてはいかがでしょうか。こういうふうな飛行機の動画も鉄道チャンネルに時たま出そうと思っておりますのでよろしくお願いいたします。まあ、実はというとあまり動画の制作がですね追いついていなくてですね、まあだからあの飛行機の動画を旅行チャンネル用に制作したのにもかかわらず鉄道チャンネルに出そうというよくわからない計画をしているというのが事実なんですが、まあそれはさておき、皆さんもぜひこの飛行機、まあ鉄道マニアだったらやっぱり新幹線を使うかもしれませんが、北海道とかね、さすがに僕もあのいろいろ寝台特急とか走ってたら、まあじゃあ乗ってみるかということもあるんですが、やっぱり飛行機の方が便利ですし、また新千歳空港に降りた場合、そこから札幌市内まではだいたい30分で行けますからね。なかなか結構利便性がいいようなあの空港や、便などそういうのもたくさんありますから、これからもちょっとずつでありますけど飛行機の動画も出していきますということで、詳しくは旅行チャンネルをご覧ください。ご視聴ありがとうございました。